皆さんこんにちは。ウクレレマスクマンでございます。いつもこのチャンネルを見ていただき本当にありがとうございます。感謝しております。私は毎日、更新しておりますが、それでもね、毎日見てくれる方がね、たくさんいて本当に嬉しく思います。ありがとうございます。今日は、春の童謡メドレーということで、ライブ風に歌ってみたいと思います。ですので皆さんもね、よろしかったら一緒に歌ってくださいね。ちゃんとこう字幕も出ますからね、いいですか。童謡しようか、なかなか聞かれないですよね。だからこそ今日は歌ってみたいと思います。最初は春よ来い、歌ってみたいと思います。春よ来い、早く来い、歩き始めたみーちゃんが、赤い花をのじょじょ吐いて、思い出たいと待っている。春よ来い、早く来い、お家の前の桃の木のつぼみもみんな膨らんで、早咲きたいと待っている。まだね、東北の方は本当に雪が大変でね、春は本当に遠いですね。今日は歌で早く呼びましょう。続いてはウグイス、この歌を歌ってみたいと思います。梅の小枝でウグイスは、春が来たよと歌います。ほほほけきょ、ほほけきょ、雪のお山を木の方出て、里へ来たよと歌います。皆さんが歌ってくれてるの分かりますよ。ありがとうございます。それでは最後、今日は、ひな祭りの日ですので、嬉しいひな祭り、これを歌ってみたいと思います。一緒に歌ってくださいよ。をつけましょう、ぼんぼりに、お花をあげましょう、桃の花、五人林の笛太鼓、今日は楽しいひな祭り、おなぎりさおひなさま、二人並んで澄まし顔、お嫁にいらした姉様によく似た感情の白い顔、金の屏風に映る日を、かすかに揺する春の風、
叫びされたか。赤いお顔の右大臣、着物を着替えて帯締めて、今日は私も晴れ姿、春の弥生のこの良き日、何より嬉しい稲祭り。ありがとうございました。一緒に歌っていただきましたね。はい、それでは今日はこれでおしまいでございます。また明日お会いいたしましょう。さようなら。